この槍で戦況を変える。こんちゃん、今日は世界一位の今現環境の中でボルコン、アルカディアス、いろんなデッキがあると思うんやけども、それらをダントツで、群を抜いて一番強いデッキというものを今回紹介していくと。で、 SR が1枚しかないので無課金の方でも作れるし、今はね上記に挙げたカードにも勝てるということで、問答無用で1位です。はい、よくね私がまあいろんなデッキ紹介しているんやけども、世界で一番強い、この2文字にね完成する答えはないんですよね。もう一回言うけども、世界で一番強いという2文字の前に全てがひれ伏すんですよ。わかりますかね。だから今デュエルマスターズを始めた方および、まあねリリース当初からねやってる方全員が全て口を揃えて最強という、史上最強という2文字の前にひれ伏すんですよ。それは太陽が自転するかのごとく、月が、右から左へ公転するかのごとく、銀河が美しくダイヤモンドのように輝くかのごとく、当たり前のことなんですよ。わかりますかね。で、今回はこのデッキを期間限定公開ね、期間限定公開、でやっていきたいと思うんで、はい、期間限定公開で公開していこうと思うんやけども、もういきなりねデッキを紹介していくと、アクアガードが4枚採用で、アオルムが2枚採用と、ブルーレイザーが4枚採用で、水は剣にも鎧にもなるが4枚採用、それから君に力をあげるよどうしようかねが4枚採用で、1枚採用で、メテオザウルスが4枚採用で、ミラージュマーメイドが2枚採用で、マグマティラノスが2枚採用。これロックビーストっていう種族が強いっていうのと、まあシールドトリガーでね汽車男などの低コストクリーチャーを破壊しながら3000のクリーチャーをシールドトリガー出せるとこ結構強いよね。それからトルネードフレームが4枚採用で、アクアサーファー4枚採用、この槍で戦況を変えるが3枚採用で、今回はエースカードドブルガイザーであると。まあよくクリスタルランサーとドボルガイザーは結構対比関係にあると言われるんやけども、まあ肋骨8000のパワーを持ちながら相手のパワー6000以下のクリーチャーを破壊しつつダブルブレーカーを促すことができると、これかなり強いよね。ロックビーストってこう盤面処理しながら動けるっていう、まあ、強みがあるんやけども、まあ相手のね、まあ、基本的な大きなクリーチャーを破壊しつつさらに殴れると、これが強いよね。でロックビーストはシールドトリガーで出る優秀なマグラティラノスとかも入ってるんで、非常に強いと。でドボルガイザーだけに主力の、ね、重点方向を、携えるのではなくて、クリスタルランサーというカードを入れることによって、ランサーとドボルガイザーの2大両党の大砲を持っていると。なのでまあそういう FPS のゲームでいうショットガンのねツインバレルショットガンみたいな、要は一度に2発弾が撃てますよっていうね、そういうような構築になってるんで、皆さんこの動画を見てる瞬間に、おお、このデッキなら俺はデュエルマスターズなれそうだぜってこうワクワクしてくると思うんですよね。で、本当にこのデッキ強いと思うので無課金の方でもおすすめということでね、まあ友達とかに、こういうデッキ紹介するとこういう強いデッキがありますよとね、本当にこのデッキに関しては強く全面的にそして効力的に、本当に心の底が強いと思うのでぜひともね使ってほしいなと思います。でこの動画を見た人は、面白いなと思った方はぜひね登録と、高評価、よろしくお願いします。さあデュエルを開始しようか。この僕という世界一位の人間に対して貴様という世界で最弱の人間を対戦相手にすることを恨む悔やみ、そして地獄に落ちるんだ。まずは1枚目。まあちょっとだいぶ今日酔ってるから、いつも以上思考回路がですね、小賢しいことするなよおい、小賢しいことすんなタコ。トルネードフレームはちょっとトリガーで使うのこうやね。まずは1枚目現れよ、ブルーレイザー召喚。
世界を炎の大地で埋め込みながら世界を終焉にもたらす悪魔。悪魔とはデビルというんだ。わかるかい？僕に勝てるという全ての答えというものが悪魔のささやきを促すことになるんだ。水タンデッキやね。まあその程度で私を倒したつもりか。無駄なガキをするだけ時間の無駄だ。まずは1枚目。水は剣にも鎧にもなる。さあここでアクアハルカスというね、最強の魔人を盤面に展開していくぜ。やっほーい、スーパーマリオブラザーズ。まずは1枚目。水は剣にも鎧にもなる。だがそういうね、なんやろな、まあいいカード。おほお、面白いカードを引いたじゃないか。ブルーレイザーはちょっと生贄にすんのもありやね。あ、水タンデッキなんで、その横展開が非常に多いから、どちらかというとね、多分ブルーレイザーよりもこういう方が強いね。まずは1枚目。まあゆっくりとやろうじゃないか。僕も焦るつもりはないんだよ。君とゆっくりとした時間を過ごし、世界の終焉を猛火をもたらしたいところなんだよ。わかるかい？ゆっくりとした静寂の世界に、私たちが見据えるものとは常に確立するべきものなんだ。それこそが私たちが常に見据えたものじゃないか。あの時誓った東映の誓いで、関羽、張飛、劉備、全ての答えが私たちをめぐらしはぐらかした。だからこそ俺は許せないんだよ。全ての実現に勝負を打つという答えそのものが私に対する侮蔑を促すというものだからね。まずは1枚目。まずは2枚目。シールドトリガーすら発動できない能力の持ち主なんて、私はそんな程度でそんな甘いものを許したと思うか。許すわけがないだろう。私は常に世界1位の人間なんだよ。国内1位で私が引き下がるとでも思ってるのか。甘えるな、おら。おい、やんのかてめえ。やろってんのか、おい。こざかしいな、こいつ。やろってんのか、おい。俺様と剣技を交わそうって言うのか。おー、まーず、まーずーはーいってんめー。まーずはいってんめー。現れよ、メテオザウルスのザレゴトカード。現れよ。まあこういうね、クリーチャーを出しながら面を取っていくカード、これやっぱ強いね。私がいつまでも温暖な気持ちで貴様を対戦相手にしてるとでも思っていたのか。錯覚も程があるじゃないか。無駄なあがきをしていることに気づくべきだ。そして世界の終焉の、もうこれも行くか。緩いんだよ、お前の動き全てが。だからそれを捨てることによってクリスタルランサーを出せなくなっちゃった。つまり私のこの盤面というものを破壊することはできないという2文字にひれ伏す。その程度の瀬戸内寂聴みたいなカードで私の攻撃を防いだつもりか。ふざけるんじゃないよ。あまり私を怒らせないでくれ。その程度で私に勝ったという甘えた考え方が間違った世界線であることを私が自ら教えてあげようじゃないか。シェルドトリガー発動です。ペン、まずは1枚目。消えるんだよ、雑魚キャラクターよ。次のターンにドボルガイザーの火力の前に全ての成果をあげようじゃないか。まずは1枚目。現れよ、ドボルガイザー。ブエーン。まずは1枚目。8000クリーチャーだからね。まあランサーと同じような境遇のカードやけど、まずは、まあ、水分娩でこの場面返せない。まあ青タンデッキでね、私のこの世界1位のデッキに立ち向かおうっていう、その魂胆が間違った世界線であったんだよ。結局それで盤面を戻したところで、無駄なあがきという2文字の前では無駄だよな。無駄なんだよ。たとえこれで手札を戻しても次のターンまで耐えられる保証があるっていうのか。無駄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 その程度の火力で私を落としたつもりか。甘いんだよ動きがよ。私をその程度で落としたつもりなのか。
その考え方、その悠長な考え方を全て吹き飛ばしてあげるよ。シールドがないからね。まあ青タンデッキはね確かに強いけども、まあこういうドボルガイザーのデッキには弱いよね。やっぱりね、まあ明らかのパワー差があるよね。まあやっぱそのドボルガイザーってのがいかに強いかって感じですよね。この俺を超えてみな。お前はいつも超えられているじゃないか。俺という史上最強の人間にな。はっ。お前はいつも俺に負けているじゃないか。俺に勝ったことなんて一度もないじゃないか。そんなカードで私を倒したつもりか。私にはメテオザウルスというカードおよびにアクアサーファーというカードがいるからね。相打ちをすることしかできない人間に何ができるって言うんだよ。世界を変えることができる人間に何ができるって言うんだよ。世界、宇宙、銀河、全てを私は超越しているんだよ。自滅して気持ちよくなるだけで私を倒せると思うんじゃないよ。